おはようございます。8月22日月曜日、株式会社堀内組堀内大輔です。今日の鴨の天候は晴れています。ただ台風が近づいています。その影響で午後から、夕方ぐらいからでしょうか、雨の降る予報となっています。また夕方夜半過ぎ、夜遅くまででしょうか、雨と風が強まる予報になっています。被害が出ないことを祈っています。一応待機します。今日も一日よろしくお願いします。